糸場セ線ゴケドロスラフィリホールミスはモーセ線ゴケ属の植物の一つ。細長い糸状の葉を持つ。多年生の草本で陶器には輪形を作って越冬する。茎は短く、葉は根質状に多数出て立ち上がる。葉では傭兵は区別できず、葉芯は細い線形で長さ10から40センチメートル、幅は0.6から1ミリメートル。 葉の基部には、綿毛状の卓葉がある。葉と粘毛は緑色だが、粘毛が赤みを帯びるものもある。花形は2から4本出て、長さ15から45センチメートル、一つの花女に5から20ほどの花をつける。花弁は東卵型で、淡いピンクからピンク色をなし、長さ7から15ミリメートル、幅5から8ミリメートル。花柱は三列し、 長さ5から7ミリメートル、途中で2差分子する。北アメリカ東部、ニュージャージー州からフロリダ州までの太平洋側の海岸平野部に広く分布する。食中植物で、戦場の葉に年季を持つものは、ドロゾフィルムやビブリスなどもあり、また、同族の長場の石も地層などもあるが、それらは茎が立ち上がる。類縁関係は、ほとんどないが、 虫りスミレ属のピングイキュラフィロフォリアは全くの別群ながら細長い葉を立て、その表面に年気があって外見が本種に似る。もちろん花が咲けばその形は全く異なる。観葉植物、特に食中植物として栽培される。本属の中では普及しているものの一つである。株分けで増やせるが、本種は葉挿しことでも増やせる。以下、記載は種として混同。 近藤 P35 北に P56 食虫植物研究会編 2003P80 北に P56 ありがとうございます。